今回の動画ではインド独立運動におけるガンディの影響に焦点を当てます。ガンディの哲学と行動は、現代社会にも大きな影響を与えており、それはインドだけでなく、世界中の社会運動にも見られます。ガンディはイギリスで法律を学び、その知識と南アフリカでの抗議活動経験を生かして、非暴力不服従の原則でインド独立運動を主導しました。このテーマは、歴史、政治、そして人類の心に対する理解を深めるために重要です。ガンディのプロフィールを簡単に知ることで、彼の行動と哲学についてより深く理解するための基礎を築くことができます。インド独立運動は、多くのリーダーや運動が関与していますが、その中でもガンディの役割は特に注目されています。イギリスの植民地支配が強まる中、インド国内での独立要求が高まっていました。ガンディはこの状況を改善するために、独自の手法と戦術で運動を主導しました。例えば、1942年に始まったインドはイギリスを去れ運動クイットインディアムーブメントや、1930年の塩の行進など、ガンディは数多くの重要な運動を牽引しています。このように、インド独立運動の歴史的背景を理解することで、ガンディがどれだけ多くの人々に影響を与えたのか、その重要性が明らかになります。皆さん、ガンディが本格的に独立運動に参加する前に、彼はイギリスと南アフリカで多くの時間を過ごしていました。この経験がガンディに多くの洞察と戦術をもたらしたのです。特に、イギリスでの法律教育と南アフリカでの人種差別に対する抗議活動は、彼の人生と哲学に大きな影響を与えました。1915年にガンディはインドに帰国し、インディアンナショナルコングレスに参加。彼はイギリスの植民地支配に対して、新たな形の抵抗を展開します。つまり、ガンディの独立運動への参加は、海外での経験と見識が基盤になっているのです。ガンディがインドで広めた最も有名な概念は、非暴力不服従、またはサティアグラハです。この哲学は、抵抗が暴力を伴わなくても効果的であることを証明しました。非暴力不服従は、精神的な強さと道徳的な高潔さを必要とするため、大衆に大きな影響を与えました。例えば、1919年に行われた非協力運動のコーペレーションムーブメントや、1922年の民衆法廷スワラージなど、ガンディはこの哲学を用いて数多くの運動を成功させました。ガンディの非暴力不服従は、インド独立運動における新たな局面を切り開いたのです。そして、最も有名なのが1930年に行われた塩の行進です。この行進は、イギリスが塩に高い税をかけていたことに抗議するもので、非暴力不服従の力を象徴する出来事でした。数百キロにわたる行進を指導したガンディは、塩を作るシンプルな行動で、イギリスの不当な税制に挑戦しました。塩の行進は、ガンディがイギリスに対して非暴力で抵抗できること、そして、それが世界中で広く報道されるほどの影響力を持つことを示しました。さて、ガンディの影響力は、何よりもインド国内で最も顕著でした。特に、非暴力運動の普及において彼の貢献は計り知れません。非暴力運動はインドの多様な文化、宗教、言語に横断的に受け入れられました。これは、非暴力という哲学がインド文化と調和していたからです。1930年代には、ガンディに影響を受けた多くの地方リーダーが、独自の非暴力運動を展開しました。その結果、この運動は村から都市、そして全国レベルで広がっていきました。ガンディの非暴力運動は、インド国内で深く根を下ろし、多くの人々が政治的、社会的に参加するきっかけとなったのです。次に、ガンディの影響力はイギリスとの交渉にも明確に現れました。ガンディはただ抗議するだけでなく、イギリスと積極的に対話を行いました。彼は非暴力不服従の戦術と並行して、外交的な手段も用いたのです。1931年の第二次ロンドン会議にガンディが参加した際には、イギリス政府との直接対話を通じてインドの声を高めました。ガンディの外交戦術は、独立運動が単なる反乱でなく、合法的な要求を持つ運動であると、国際社会に証明したのです。インドが独立した後のガンディにも注目しましょう。インドとパキスタンの分割が引き起こした暴力と混乱に対して、ガンディは非暴力と和解を呼びかけ続けました。彼はヒンドゥー教徒とムスリムの間の和解を試み、多くの人々を非暴力に導こうとしました。しかし、この姿勢が彼の暗殺を招く結果となりました。ガンディは独立後もその哲学を貫き、極めて困難な状況下でも非暴力と和解を求め続けたのです。
先に進む前に、ガンディーが独立後のインドにどう評価されているのか、その点に触れてみましょう。独立後のインドでは、ガンディーは英雄として、また精神的な指導者として広く尊敬されています。しかし、彼に対する評価は一様ではありません。インド独立後、ガンディーの考え方や行動は多くのインドの教科書に取り上げられています。一方で、彼がヒンドゥー教徒とムスリムの和解を試みたため、一部の極端なグループからは批判も受けています。独立後のインドにおけるガンディーの評価は、英雄としても、分裂的な要素としても見られている複雑なものなのです。次に、ガンディーが世界に与えた影響について考えてみましょう。ガンディーの非暴力不服従の原理は、インド独立運動だけでなく、世界中の多くの民族運動や社会運動に影響を与えました。例えば、マーチン・ルーサー・キング・ジュニアは、アメリカの公民権運動でガンディーの非暴力の原則を採用しました。ネルソン・マンデラもまた、南アフリカにおけるアパルトヘイト廃止運動でガンディーの影響を受けました。ガンディーの思想は、インドを超えて世界中の人権運動や平和運動に多大な影響を与えています。最後に、現代におけるガンディーの遺産について考察しましょう。ガンディーの非暴力不服従という思想は、今日でも多くの運動や抗議行動で引用されています。現代の抗議行動や平和運動、環境運動などで、ガンディーの言葉や行動が参照されることがよくあります。これはガンディーの遺産がいかに普遍的かを示しています。ガンディーの遺産は、現代に至るまで多くの人々に影響を与え、その価値が認められているのです。ガンディーは非暴力不服従の原則で大衆をまとめ上げ、イギリスと対等に交渉。彼の主導した塩の行進やロンドン会議は、インド独立運動に決定的な影響を与えました。この内容を通じて、ガンディーの遺産と影響について理解を深めたことでしょう。